92号では左のドアパネルを取り付けます。今回付属するパーツです。まずドアパネルを組み立てます。ドアパネルの上面にモールディングを接着します。次にサイドガラスの滑りを良くするためにテフロンテープを貼り付けます。裏紙を剥がしモールディングに少しかぶるようにテープを貼っていきます。貼り終わったらドアのカーブに合わせてしっかり押さえつけてください。ドアパネルが組み上がったら、内側のボスとドアトリムの受け穴の位置を確認してはめ込みます。ただしここはフロントフェンダーを取り付けた後で固定するので、仮組みのままにしておきます。これで92号の作業は終了です。